おはようございます、吉田です。メインチャンネルで紹介したこのブルブルマシンの動画、全く再生されてなくて、あまりにも気持ち悪かったのか、それとも吉田がそもそもオワコンなのか知りませんけども、めちゃくちゃ再生数が悪くて登録者も減るという、まあ、悲劇の動画になってしまったんですけど、まあそれとは別にマジでダイエットしないでやばいんで、一応毎日続けておこうと思う。今6時半ですね、朝の。こいつのいいところはいつでもできるところだね。あの、今まではさ、散歩とかしてたんですけど、散歩の問題点は、あの、僕ね、あまり近所の人にね、歩いてる姿見られたくなくて、いつも深夜に歩いてたんですよね。だからいつも夜しか歩けなくて、なかなかね、続けられなかったんですけど、これだったら朝一でも乗れるからいいっすよね。あとね、朝から風呂入るの好きなんですけど、これだったらさ、朝一にやって、それ汗かいて風呂に入ればさ、結局やっぱり昨日はやりすぎだった。完全に体がボロボロ、筋肉痛は腕が筋肉痛になったのはこうやってたからだよね。こうやってたせいで筋肉痛になったのと、あと腰がめちゃくちゃ痛いっす。完全にこれぎっくり腰だよね。ぎっくり腰になりかけてる。腰に悪い、まあ、確かにこうやってピンって立ってると腰にダメージ与えてるもんな。痛いもんな。だからこれ中腰スタイルにしよう。今日から死んでしまう。まあそんな感じで、サブチャンネルの方ではこいつを使ってどれぐらい痩せるのかを検証していくと。まあ日常動画的に見てください。そういうのが好きじゃない人はまあ見なくていいですよ。どうせ再生されないしね。ちなみにね、スマホ見ながらこいつやるとか無理だよ。画面が緩すぎて全然見えん。やばい、ちょっと腰がね、あかんね。腰にくれ。あー、これやりすぎると多分歩けなくなりそうだな。あと13秒。長かった。さあ、30分はね、想像以上に辛い。ただ有酸素運動にはならないね。ちょっと汗はかくけど息は上がらないですからね。やっぱり散歩も組み合わせた方がいいかな。終わった。疲れた。予想以上に疲れた。っていうか腰がマジ痛い。腰がやられるね、この装置。こんな風に椅子に乗りながら足を揺らすだけでもなんか効果があるっていう説はあるんだよね。これはめちゃくちゃ楽だねでもなんか効果あるようには思えないけどね。なんか揺らすことによって筋肉は鍛えられるらしいんだけど、本当に効果あるんかな。足乗せるだけ。これはめちゃくちゃ楽だぜ。これだったら無限にやってられるよ。でもあんま効果なさそうだな。辛くもないってことは効果もないってことだもんな。立ってる方が辛い。最大パワーにするとこれ足がおかしくなりそう。太ももがなんか変なこれは病気になるな。多分足が壊れる、この振動は。単純に座るっていう方法もあるらしいね。まあ、いろんな方法があるんですよ。あと、こういう腕立て伏せみたいな格好にして腹を鍛える方法とか、まあ、いろいろ紹介されてるね。まあ、どの方法が一番楽で鍛えられるのか研究した方がいいかもしれない。立ってるだけだとね、何気に辛いんですよね。こうするとなんか腕立て伏せみたいな感じになるんで、これは効果あるかもしれないね。だから両手つきながら、内側と外側、引っ張られたり、押されたりして、かなり筋肉が鍛えられてる感があるね。これはね、正解のやり方。ただね、腕が痛い。ここは硬いからさ、指が痛い。電マモードはね、まあちょっとマッサージ機能があるかもしれん。こうやって足を全部乗せると全身がプルプルしてて、ちょっと気持ちがいいね。ジョイン。まあ一応ダイエット今日からスタートってことにして、まあ99キロスタートは分かりやすいですね。まあうんこした後なので100キロ切ってますけど、まあご飯食べたりうんこしたりしないと、まあ100キロ超えるみたいなのがスタート時点。まあ目標は何キロなんだってコメントがあったんですけど、まあ一応95を切ることが、まあとりあえずの目標ですね。その後はまあいろいろ考えていくわ。で、体脂肪率は 31.7 スタートで、体年齢は50、ずっと59歳だよな。59歳から変化しないんだけど。BMI は 33.5 で、基礎代謝は2009。これがスタートです。試しは、このね、吉田が好きなこのビフィックスの糖質じゃなくて脂肪ゼロのやつ。160キロカロリーぐらいしかないですよ。こんなでかくて。この脂肪ゼロのやつね。脂肪ゼロ、160キロカロリーぐらいしかないですね。こんなでかくて。しかもこれ甘いんですよね。甘さがついてて、めちゃくちゃうまいんですけど。これあの、ちっちゃくて美味しいヨーグルトあるじゃないですか。あれのでかい版なんですけど。こいつをメインに朝飯として食っていこうかと思ってね。吉田は実はね、以前ね、ヨーグルトダイエットに成功させたことあるんですよね。朝と夜はヨーグルトしか食わねえって生活を、まあ、3ヶ月ぐらいしてたら20キロぐらいしてたんですよね。昼は好きに食ってたんだけど。だからそれをちょっと再現してみようかなと思ってる、今回。だから朝と夜はヨーグルトを食いまくる。まあ、そんな感じ。その時ね、ヨーグルトね、1食あたり3個とか食ってたんですよね。でも3個とか食っても痩せてたんですよね。3個食ってもさ、500キロカロリーぐらいしかないんですよ、これ。だから結構腹膨れるんですよね。いろいろ食ったけど、これが一番うまいっすよね。
このね、寒天で固めてるタイプ。そしてでかい、うまい。そしてカロリー低い、最強。ごめん、耐えられなくなった。まあ、なんて美味しいんでしょう。うん、めっちゃうまい。やめられんわ。もう作るシーンとかはね、やめるわ。結局ね、めんどくさくなってきて続けられなくなるんで。まあ、といってもね、普段作ってるものなんてしょっぽいもんですよ。自称25歳のおっさんですからね。これアスパラと豚肉の黒胡椒炒め、マーガリン風味。うん、これうまい。あとサラダとおかめ納豆。あとメインディッシュはポン酢とネギのなんかよくわからないやつ、レンチンしたやつね。実はね、納豆も豆腐もね、大嫌いなんですけど、まだね、納豆のが好き。あとね、地味にね、この大豆ってカロリー高いからね。これでも多分100キロカロリー超えてると思うんだよ。だからあのヨーグルトのクソでかいヨーグルトと同じぐらいカロリーあるんだよね。実はね、豆腐も納豆もダイエットには不向きなんじゃないかって考えてんだけど、まあなんとなく健康に良さそうっていう理由だけで食うわ。ジョイン。ご飯食った後に乗るといいんじゃないかなってちょっと思い始めてきたんだよね。あ、脂肪になる前に血液中のそういうなんかよくわかんないけど成分を消費してしまえば痩せるんじゃないかっていうことで、飯食った後にまあさすがに30分は無理なんで10分ぐらい乗ろうかな。それでも結構違うんじゃない。まあ、ちょっとね、さすがに足が死にかけてんね。まあ、全身筋肉痛、予想以上に辛いです。うん、まあ効果はありそうだよね。てかこれぐらいのね、速度でも結構足に来るんですよね。実はあの最大パワーでやる必要性はないな。まだ10分ぐらいだったら辛くないですね。やっぱり30分は辛いんで、10分を3セットやって30分の方がいいかもしれん。プレイステーションを買いに行くっていう謎の行動をして、その後ちょっと昼寝しようかなと思ったら次の日の朝になってたわ。なんか一日無駄にした感があるな。日曜日何もせず終わったわ、最悪。ということで、このダイエット日記は明日へ続く。まあしょぼい内容だけどね。まああんまり頑張りすぎるとすぐ続けられなくなるんで、適当だよ、適当。